本日は2月16日、曇り空です。ひたちなかガレージセールに来ております。はい。手が出ない。自分で材木買ってきて。自分でこうそれの一つのちなみにこれいくらするの？3,500円ぐらいするんだけど。うん。ギリギリでもうなくても3,000円。絶対いいから。荒立ちしてください。書いてないのよ。書いてあればそれで使うんだけど。もう結構来てるんですけど。買っちゃって。綺麗にしてことできるね。少なかったね。来て遊ぶのにいいよ。一旦買ったの？どこ？これ。もうはい、売ってないです。僕かなんかがこれの細いのですよね。あ、ノートブックさんだ。ああ、使ってください。ぜひぜひ。110分にしたけど、配下も突っ込んで110分にしたけど、どうだった？俺乗ってないけど。いやー、わかんない。俺は乗ってないから。家に。
味がぶれない。ずっと。でも最近やっとラーメンが硬くなってる。もう一つのラーメンちょっと硬めが出てる。あのやつ。これの大人のちっちゃいの。でも同じです。あ、見てもらっていいですか。飯を。ああ。僕もいくらだこれ下がるか分からない。こうグラフにして、ちょっとじゃあ早くなった時にこれ仕事休む。それともだし、田中キティング知り合いはいないですか。笑い話じゃないですけど、1年前のキティングはね、1年前にあ、やっぱ、そうそうそう。電池で使ってたら。浜島？鉄用から変えなきゃいけないんです。これ全部入ってる。これ1個で、あれが1個だよ。鉄サッカーにもカプラ置いと。ハンドルとかそういうのまだハンドル川越やつにここでかぶった時は絶対来ない。ここがいいでしたね。何かねえのかなと思って意外とないですね。うわ、8キロ見てる。まあ
は傷だって今のにはかなわない。力かけなくていい。そうですか？いやもう掘ってある。それがいる3もあるよ、ここに。これ自転車入れるんですよね。よかった。
大体コード付きって大体このサイズ。それで一本つったら怒られちゃうもんね。お前バカにしてって言われるから。
すいません、なかなか申し訳ないです。俺わかんないよ。言われてもわかんないよ俺。入らないもん。石岡の社長のお友達が出品しております。はーい、仲良しさんになっていただきました。はーい、今日は曇り空ですね。うん、ちょっと出店が少ないかな。お客様ね。はーい。仲良しのいっちゃんが出品しております。はい、おはようございます。
最近だね。ああ。これが15万の8万。じゃあ15万の8万だから23万。全部セットだ。ありがたがうまいもん。これだけこれとお肉さんが。それから自由とかそんな違うよ。もう一仕事を終わりのことあいつがこういうのやる。
動きない。